かったです。みんなもちょっと盛り上がってなんかね踊ったりしてくれてて嬉しかったです、ね、一緒にね踊ってる方とか動画も撮ってらっしゃる方とかたくさんいらっしゃいました。今日夏祭りということですけれども、はい、この会場の雰囲気いかがでしょうか。すごい賑わってます ね。もう私もこの後ねいろいろ食べたりしたいなとか思って楽しみ帰ろうと思ってるんですぜひぜひコロッケがね気になるっておっしゃってましたけど、私コロッケが大好きで、コロッケ今日食べた人いますか。お、え、美味しかったですか。美味しかったいいなコロッケやっぱり大人気、大人気ですね、はい、ぜひコロッケ食べてください。他にもねいろんな美味しいグルメだったりドリンクなんかも結構あるんでね、はい、はい、ぜひぜひ楽しんでいただければと思います。はい、楽しんで帰ります。今日はね浴衣も着ていただいてそうなんです、ね、めちゃくちゃ可愛いですよね。ありがとうございます。水色あんまり着ないとかおっしゃってましたけどめちゃくちゃ似合ってるし、なんか今日ポイントとかあるんですか。え、今日でもちょっと浴衣、はい、いろいろこの辺とか、ね、珍しいですよね。ね、珍しいです。はい。ね、帯後ろもね、そう可愛くてめちゃくちゃいいと思います。私実は今日浴衣着ようかなってちょっとだけ悩んでたんです。着てきたらあの恐ろしいでしたね。いや着てこなくてよかった。いやいや心から思いました。いやもうこんなね可愛らしい方の隣に一緒に浴衣着てたら偉いことなってたなと、もうどんな地雷不満でよかったなと心から思っております。よかったです、ナイス判断でしたいやでも本当にねあの小学校5年生ぶりでしたっけ浴衣着られるの、はい、またなんで着なかった理由とかあったんですか。いや特に理由はないんですけど着る機会もそこまであんまりなかったのもあり、はいはい、小5から歌始めたんですけど、はい、その年から来て、はい、1回来て1回も来てなかったっていう、でも夏祭りとか夏のイベントとかでも結構歌ってらっしゃると思うんですけど、そうですね、そういった時とかも特に着ることなかったんですね。そうなんですよ。へえ、意外ですよね。似合ってるからね。また見たい人、また見たい人なんで、ぜひぜひ。もうちょっと考えますね、また、はい、やっぱり浴衣はねいいですよね、はい、男性も女性も目の保養になりますから、綺麗な方の浴衣ってねめちゃくちゃいいですよね。本当にそう思います。でもあの小学校5年生から始められて、はい、歌ってらっしゃったプラネタリウムとかも、はい、その時から歌ってらっしゃったって言ってたんですけど、そうです ね小学校5年生の時にプラネタリウム歌いますみたいな何歌ってました。プラネタリウム歌ってましたね。めちゃくちゃ大人っぽいですよね。私も19歳って聞いてすごいそれでも大人っぽいなと思ってたんですけど、小学校5年生からプラネタリウム歌ってたんやすごっ。しかも小5で歌ってあんまそれもまた歌ってなかったんで最近。え、そうなんですか、はい、そんな風に思わなかったですよね。もうセットリストです。あの最後のね大サビの前の花火のパーンっていう音のところとかに、もうめちゃくちゃいつもやってるやんみたいな、この手振りとかもめちゃくちゃ可愛いやん、決まってるやんみたいな感じでしたけど、いやもう本当小学校5年生ぐらいの時ってやっぱりアニメの曲とか、ね、見てるアニメの曲をねカラオケで家族と行って歌ったとかそういう思い出とかありますけど、まさかプラネタリウム、そうですよ ね結構でもちっちゃい時から、はい、結構そのね、そういうみんなが歌うであろう曲をじゃない曲ばっかり歌ってましたそうですよね。子どもの頃から大人っぽかったんですかね。いやでも本当にあの透き通ってる声なのですごく力強くて、私もあのそこで聴いてたんですけどめちゃくちゃ好きになりました。ありがとうございます嬉しいです。シンプルにどうやったら歌うまくなるんですか。いや気になりません、皆さん歌うまくなりたい人多分めちゃくちゃいると思うんですよ。私もあの自分で歌うまいと思ってないんですけど、はい、いやいやいや、しかも、はい、あのどうやったらうまくなるかもちょっと分かんないんですけど、どうやったらなんでこんなね分かんないですとりあえず、はい、いっぱい聴いていっぱい歌ってたら、あ、聞くことはね、はい、大事だと思うね英語のリスニングとかでもね聴いてると喋れるようになるとか、そうですよね。たくさんの歌を聴いてたくさん歌うことがやっぱり上手になる秘訣なんですかね。そうかもしれないやっぱりこう急にねこう飲み会とか行ってこの後カラオケ行こうとかなった時にどうしても上手い人がねなんかフューチャーされてね、なんなのってなる時あるんですけど、うん、こういう食べ物を食べたらいいよとか飲み物飲んだら喉にいいよとか、あ、何か一般の人でもすぐに取り入れられそうなこととかってあったりするんですか。私はもうめっちゃ普通によく言われてる揚げ物を取るっていう油大事です。私の中でめっちゃライブ前に、はい、唐揚げ棒とか食べます意外
そうなんですよ。アムロでも本当にいいって言いますよ、ね、いいです、潤います、うん、喉がらしいですよ。皆さんぜひたくさん揚げ物食べた後にね顔を切ったらちょっと油物、はい、頼んでもらって、そして喉の通りが良くなるかもしれないので、ぜひね食べてみて皆さんやってみてください。そんな、まさか19歳とは見えない下北ひなさんなんですけれども、10月に20歳になられるということで、まだ20歳なんだっていう感じですけどね。そうですね、はい、なりたいようななりたくないようなって感じです。20歳になったら抱負など何かありますでしょうか。抱負ですか。20歳になったらなんかまだ全然でも実感湧いてなくて。あ、そうですね。もう、なんかね、でもなれるんですかね、20歳とか思ってるんですけど。20歳なんかね、一瞬ですよね、皆さんね。もうほら、うなずいてる方めっちゃいますもん。20歳から25歳とかもスンっていくし、25歳からその後ももっと倍速でビューンっていきますからね。ねえ、そう言いますよね。ねえ、本当に大事にしてください。20歳は一生ですから。そうですよね、はい、ですね。楽しくね、過ごしていただけたらと思いますけど、20歳になってもね、歌の活動も続けていかれると思いますけど、どんな、またシンガー下北ひなとしてどんな20歳のシンガーを目指していきたいとかありますか。もう一人一人にみんなになんか寄り添えるような、悲しい時楽しい時とかも、いろんなね、皆さんのちょっと生活の一部に入らせてもらって、心に届く歌を歌えるように日々頑張ります。皆さん寄り添ってくれますからね。何か嫌なこと、辛いこと、楽しいことあった時はぜひ下北ひなさんの曲聴いていただいたらと思います。 YouTube とかもね、たくさん出されていますし、カバーもたくさん歌われてます。オリジナル曲もね、いっぱいありますので、ぜひ皆さん聴いてほしいなと思います。ぜひチェックしてください。はい、そしてそんな下北ひなさん20歳になった時には、先ほどもねちょっとご紹介いただいてましたけれども、バースデーライブが今年開催されるということで、そうなんです。行くよっていう方めっちゃいますよ。嬉しい、ありがとうございます。ちょっと全員手を挙げてもらっていいですか。行くよっていう方、行くよ、はーい、増えました、増えました、増えましたね。ちょっと覚えておきます。でも今日のライブ、初めて見られるという方もねいらっしゃるとは思うんですけれども、今日の下北さんのライブ聞いて、あ、ファンになったわっていう方もねたくさんいらっしゃると思います。でチケットも今日持ってきてくださってるということなので、はい、この後物販ね、そこですかね、そちらで、はい、物販されるということなので、私もフライヤー見させてもらったんですけど、めちゃくちゃセクシーなフライヤーですよ。こんなんしていいの今時の、まだ19歳でしょ、これ撮ったのっていう、そんなセクシーなフライヤーになってます。大人になったよっていうような感じのね。そうですね、はい、ぜひフライヤーとグッズと CD も持ってきていただいてるんですかね。 CD はないんですけど、いろいろグッズを持ってきてます、はい、グッズたくさん持ってきていただいてるということなので、グッズとチケットもぜひ皆さん買っていただけたらと思います。最後にまたそのライブの告知、皆さんにまたしていただけますでしょうか。はい、10月23日に、ヨギボーメタバリさんでバースデーワンマンライブをさせていただきます。ぜひよかったら遊びに来てください。お願いします。ちなみにチケットいくらなんですか。チケットは、でもチケットの種類もたくさんあって、じゃあそれまたスタッフの方とご相談しながらですね、はい、できるだけ来やすい価格にはなってると思うので、皆さん来やすい価格になってますので、ぜひこの後グッズと一緒にねチケットも、ぜひ買っていただけたらと思います。10月23日バースデーライブされますので、ぜひぜひそちらも遊びに行ってください。はい、それでは下北ひなさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ライブ写真撮れましたね。